はい、皆さんこんにちは。今日のハイライトのコーナーです。今日の天気は曇り時々雨、気温29度、水温30度。少しずつ台風の影響が出てきました。今日は天気が悪く風も少々強かったですが、安全第一で楽しんできました。にしても水温は30度と非常に暖かいのですが、今日は太陽が出ていなかったせいか非常に寒く感じましたね。太陽の力って偉大なのか、僕の体力がしょぼすぎるのか、ガタガタ震えてしまいました。そんな今日は名倉湾大崎エリアでスリーダイブ楽しんできました。名倉湾の大物ポイントでは銀ガメアジやオオメカマスの群れに出会うことができました。大崎エリアでは海底遺跡、江戸時代中期の壺や船の錨を見て歴史ロマンあふれるダイビングをしてきました。壺や船の錨の他にも地形ポイントでも遊びます。小さな割れ目の奥に入っていくと小魚ちゃんたちがたくさん詰まってとっても賑やかでございます。この子たちが台風の間どのようにして過ごしているのか気になりますね。そして夕方港に戻ってから船を陸揚げして、明日は朝から台風対策をしていきたいと思います。何事もなく無事に過ぎ去ってほしいもんですね。ということで今日はここまで。また次回もお楽しみに。バイバーイ。はい、チャンネル登録、高評価ボタン、コメント、どしどしお待ちしております。よろしくお願いします。